ボコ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 、この野郎つむぎ、絶対に絶対に許さないのだ。お前は悪い子なのだ。厳しいお仕置きが必要なのだ。うまあ、殴らないで。お父さん、痛いよ痛いよ、やめてよ痛いよ。お前みたいなバカ女は痛い思いをして体で覚えないと、また同じ過ちを繰り返すのだ。だから僕はお前を殴るのだ。これは教育なのだ。うまあうまあ、痛いよ痛いよ、やめて、話を聞いてよ。うるさい、この不良め、お父さんは本気で怒っているのだ。この野郎この野郎、ひどいよひどいよ。あんし、何も悪いことしてないよ。お父さんの誤解だよ。何が誤解なのだ。じゃあこの注射器は何なのだ。つむぎちゃんのパンツがしまってある引き出しの奥に隠してあったのだ。どこからどう見てもこれは覚醒剤なのだ。使用済みなのだ。違うよ。それはただのビタミン剤だよ。嘘をつけつむぎ。お前は覚醒剤がどんなに恐ろしいものか全然わかっていないのだ。覚醒剤なんて使ったら心も体も人間関係もボロボロに壊れてしまうのだ。お父さんのお父さんもそうだったのだ。覚醒剤でラリってビルから飛び降りたのだ。自分のことを飛行機だと思い込んでしまったのだ。そしてお父さんのお母さんもそうだったのだ。覚醒剤を買う金欲しさで売春と窃盗を繰り返し、最後は強盗殺人事件を起こして死刑になったのだ。そしてメタン、つまりお前のお母さんもそうだったのだ。覚醒剤の力で朝4時から深夜4時まで休みなく働き詰めて、とうとう過労死してしまったのだ。隠していたけどお前の双子のお姉ちゃんも実はそうなのだ。海外に留学しているというのは嘘なのだ。覚醒剤がきっかけでクラブミュージックにはまってしまい、今では天才的な DJ として世界中で活躍しているのだ。はう、う、僕はつむぎちゃんに他の家族のような不幸な人間になってほしくないのだ。まともな人間に育って幸せになってほしいのだ。つむぎちゃんのことを心から愛しているのだ。あう、はう、ぐすん、しくしく、ごめんなさい。お父さん、友達から気持ちよくなれるよって言われて、つい出来心で、本当にごめんなさい。ぐすんぐすん、アーシが間違っていました。もう二度とやりません、誓います。バカ野郎、ごめんで済んだら警察はいらないのだ。このクズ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 女、泣いて謝ったら許してもらえると思ったか。甘えるのもいい加減にするのだ。ボコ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 、うまあうまあうわわわあ、痛いよ痛いよ。ごめんなさいごめんなさい、もうしないから許してよ。許さないのだ、絶対に許さないのだ。二度と注射器を握れない体にしてやるのだ。ノコギリでその両腕を切り落としてやるのだ。いやー、やめてやめて、それだけはやめて。ギーコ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 、自分の犯した罪の重さを思い知るのだ。ギーコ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 、うやー、痛いよ、やめてやめて、痛いよ。どうだ、これでもう自分で覚醒剤を打つことはできないのだ。うまーんうまーん、ひどいよひどいよ。バカバカバカ、お父さんのバカ、暴力男。なんだと、これのどこが暴力なのだ。どこからどう見てもこれは教育なのだ。やっぱりお前は何もわかっていないのだ。
追加であと100発は殴るのだ。さっきまでの10倍の力で思い切りぶん殴るのだ。ボコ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 、ふわーふわー、痛い痛いよ、ごめんなさいごめんなさいごめんなさい、アンシが悪かったよ、反省しているよ、だからお願い、もう殴らないで、もう許してよ。わかったのだ、許してあげるのだ。ぐすんぐすん、本当に？本当なのだ、つむぎちゃんは何度も謝罪したのだ、もう十分なのだ。さあ涙を拭くのだ。でもアーシ、腕が。腕のことなんて気にしないのだ。腕があろうとなかろうと、つむぎちゃんはつむぎちゃんなのだ。世界で一番大切な僕の娘なのだ。お父さん。つむぎちゃん、人間は誰でも過ちを犯すことはあるのだ。大切なのはその後どうするかなのだ。つむぎちゃんは隠したりごまかしたりせずに、ちゃんと正直に謝ることができたのだ。つむぎちゃんはとてもいい子なのだ。お父さん、ありがとう。大好きだよ、お父さん。アーシ、お父さんの娘でよかった。えへへ、照れるのだ。僕もつむぎちゃんが大好きなのだ。お小遣いをあげるのだ。100万円あげるのだ。指輪でも薬でも好きなものを買うといいのだ。やった、嬉しい。お父さん、大好き大好き、大好きだよ。これからも、ずっと、ずーっと、アーシの近くにいてね。もちろんなのだ。むふーん、ぐふふふ。雨降って、固まるなのだ。僕たち親子の絆は、今日からさらに強くなったのだ。好き好き、チュッチュッチュ。お父さん、大好き、チュッチュッチュ。